自分を否定し、主に従ってください。誰でも私に従いたいと思うなら、自分を捨て、自分の十字架を追って、私に従わなければなりません。マルコによる福音書第8章34節。シャローム、主イエス・キリストの愛する友よ。正直に言うと、私たちが神の道に従っていないとき、私たちは誰の道を進んでいるのでしょうか？絶対に神の道ではありません。世の道か悪魔の道か。また、遅かればやかれ、不道徳、犯罪、貪欲など、多くの問題や悪が私たちの世界に増えていくことも確かです。ですから、私たち、つまりあなたも私も、神の目的に従っていきたいと望むなら、私に従いなさい、というイエスの招きに応えましょう。私は、バハテラ・ラジャワリヌサンタラ、バラヌスのクリスチャンス・ハルト氏を招待し、美しい年齢の家族、ケシやバハテラ歌詞の賛美に同行し、以下の称賛を挙げます。私の目はあなたに継がれています。私は私の人生すべてをあなたに捧げます。あなたの計画に私を導いてください。あなたの王国を広げるために、父よ、私はあなたの意志に従いたいのです。私はいつもあなたの心を喜ばせたいのです。第二次世界大戦中、数機の B-17 爆撃機がアメリカ本土から太平洋の島サイパン島まで長距離飛行を行った。飛行機が着陸すると、フォローミーと書かれた横断幕を掲げたジープが彼らを出迎えた。小型車両はすべての巨大飛行機を指定された場所まで誘導した。信仰心はないと主張するパイロットは、深い洞察に満ちたコメントをしました。独特の模様のある小さなジープは、私たちにイエスを思い出させます。彼は小さな人でしたが彼の導きがなければ、この時代の偉大な人々は失われていたでしょう。この世の砂漠で迷いたくないなら、神を信頼し、自分自身を否定し、神に従いましょう。主の命令に従ってください。アーメン。今日のインスピレーション。人生の道を見つけるには、イエスに従いましょう。Tertuju padamu, segenap hidupku ku serahkan padamu. Bimbing aku masuk rencanamu untuk membesarkan kerajaanmu. Segenap hidupku ku serahkan padamu. Bimbing aku masuk rencanamu,
membesarkan kerajaan-Mu. Ku mau mengikuti kehendak-Mu ya Bapa. Ku mau selalu menyenangkan hati-Mu. Ku mau mengikuti kehendak-Mu ya Bapa. Ku mau selalu